さんこんにちは、ピコです。そしてママでーす。ピコさんお帰り、お久しぶりです。久しぶりのこの画角。いつもお久しぶり。この画角お久しぶりです。そう、この画角のお久しぶり感。ね、帰ってきましたよ。帰ってきました。イエーイ。帰ってきてバタバタして、すっごい遅くにリアクション上げちゃって、すべねって思ってたら、ホビが来たっていう。詰まってる。もう山のように素材ばっかりあって全然あげていないっていう、ソウルのね、旅行も長に待っててください。でね、今日はホビですよ。ホビちゃんがおめでとう。このソウルで鴨場を迎えてっていうかも聞いたけど、ちょっとガラッともう早速ソロ活動がもうだってティザーの写真がさ、かっこよかったね。パフォーマンスしてる時のいるような目の細さがかっこいいね。やばかったね。フェスで先陣を切る。そうだよ、ドッキンコだと思うよ今。1時間でも撮ってたもんね。1時間そんなにあるの？じゃあいっぱいやっていけないじゃん。このアルバムとあとミックステープの曲とでチキンヌードルスープもやるかもしれないし。チキンヌードルスープマストでしょ。何やるんだろうね。楽しみ。いやー、あれじゃない？なんか物語になってるって言ってなかった？アルバムの中でストーリーができてるのかも。ね、これから MV を見ようと思います。おいしそう。チャラ。お、なんか韓国映画。どこかで見たような。ね、あ、出たもう。ギジャギジャ。うわー。ねえ。ああ、むちゃくちゃ攻めてますね、歌詞が。いや、かっこいい。いや、ダメダメ。うん。おお、何？足引っ掛けた今。すんご。この。もうすぐキスいい？何？そんな。エレキが入ってくんの？これだ。これだ。これ。でもロックバンドからさ、ロックだな、やばいよ。気になる。うわってこんな声で歌えんの？すっごいね。すぎるね。キッカー。ちょっとコケティッシュに可愛い。ダリゴリよし。おわ、怖いんだけど。これホビちゃんかな？じゃない？あ、だよ。作ったんじゃなくて？あ、本当にレントゲンかどうかってこと？あ、どうなんだろう。ね、すごいリアルじゃない？確かに。うわ。あ、なんか怖い。喉すご。おお。てかすごいな、浮かびや、なんだっけ。日本の曲になりました。何？テテちゃん。あ、そう、ここテテがいるんだよね。テテちゃんがいる。ちょっと待って、私さ、見えてないのよ。どこにテテがいるのかって。後ろにさ、オフィスらしからぬ人がいる。本当？ちょっと待って。なんかつっかけ入ってたの見たんだけど。つっかけだったよね。どれ？いたー。もう分かりやす。これか。分かりやす。かわいい。待って。つっかけ入ってる。ちょっともうちょっと。あ、これだ。やっぱどう見ても出てたよね。遊びに来たんだね。まんま出ちゃったんだ。かわいい。確かに一人だけ半袖の。半袖にジャケットだもんね。なんか商談に来た人みたいな。そうね。打ち合わせに来た人。みんなスーツだもんね。どうしてこれでいいってなったんだろうね。ねえ。シャツ着てくださいってなんなかったのかな。なんか訪ねに来た業者さんって感じだね。そう。いいわ。みたいな。了解ですって。お疲れ様ですって帰っていく感じ。
でもね、赤をなんかこういうね、伏せてる。あ、そうだね。てかね、ほびちゃんがかっこいい、まず。よあ、やばい。おはなに。いや、かっこいい。I want some more。うわ、てかこれもうギター買っちまえばよかったのに。うん。x ジャパンみたいにそっち割れたギターが売れる。は、声がすごいね。ちょっと今よりもちょっとなんか言いたいことが多すぎるんだよね。かっこいいからいちいちさなんか音楽のことを言うとさ、あ、本当だ、かわいい。もうあー、終わり。いや、ロックじゃん、ロックじゃん。ロックだよ。なんかテテとかジミンちゃんとかと全く違う。全然違う。もちろんジンくんとかも、ルクとかも全然違う。なんか叫ぶように歌うんだね。かっこいい。これ来たらすごー。なんか今まで聞いた細くのさ歌のラップよりもちょっと柔らかめじゃない？ラップは柔らかいんだけど、柔らかいっていうか声質がね、闇ラップだし、あれなんだっけ、なんていうの平べったくない？なんていうの？声質が。ああ、そうだね。なんか割とそのなんか電気質な音でいいってやってたけど、もっとご地声っぽいラップの感じ。っていうか、歌えたのに今まではねえ、歌ってなかったよ。新しく今までそういう風にしたかったけどしなかったのか。でもあれだよね、なんか万端には合わない感じだった。っていうか歌志望まではいかないかもしれないけど、歌でやろうとしてたけどみたいな話だったよね。なんかラップの人がいなかったから、じゃあラップでいきますみたいな。やば。確かに歌うようなラップをするけど、いつもメロディアスなエモいラップするけど、ねえ、もう7人再集合したらどうなるの？いや、ビッグバンド。帯にも歌ってもらわないといけないじゃん。もうボカラとかラップラとかのあれがなくなるかもしれないね。ね、グクとかもラップするだろうし、たりするだろうし、もうなんか線引きなくなって。どうしよう。ねえ、聞いて、だってさ、フェスタの会食の時にユンギがダンスもしてるって言ってたじゃん。キツキツスケジュールで再集合した時に踊れなくなるのがまずいし、一人でやんなきゃいけない。一人でツアーをやるつもりの話っぷりだったでしょ。行きます。で、一人でやる時に踊れないと困るからって言って、歌とか踊りダンスのレッスンを入れてるっていうから、もうやる気だよ。パフォーする気だよ、みんな。だってさ、一人でドームを埋められるぐらいの存在感をさ、みんなでさ、こう獲得するために、ユンゲがですよ、ユンゲがダンスの練習してて、やばいでしょ。ユンゲねえ、うまいとか言ったらなんか誰様だよって感じ。誰様じゃない、何様なんだよって感じで踊らないけど。そう、かっこいいな。かっこいいよ。だからさ、やばいでしょ。てかこれパフォーマンスするとき本当にやばいね。もう行きたい。行けるもんならちょっと行きたいな。これだってサビみんなで歌うでしょ。もうみんなこれやりながらもう歌うでしょ。昨日なんかツイッターで回ってきてたよ。なんかシカゴのさ、回ってきてたよ。みんな押さえてなんかもう本当むちゃくちゃになるんじゃないのみたいな感じみたいなね。でもこれは盛り上がるよね。てかよかったね。ホリも絶対喜んでくれるこれは。しかもほらフェスだったら知らない人たちも、ホビを知らない人たちも見に来るから、これだったらこれが最後なんでしょ。好きになってくれるんじゃない。もうよかったね。もうよかったね。おめでとうホビ。すげえ。これは間違いない。こういうことやりたかったんだろうな。こういうことやったら喜んでくれるだろうっていうのがたくさんみんなまだアイデアがあるよ。本当音が終わった時、もうこういうことがもう少しみんな頭の中にあって、いろいろやってることがあって、オファーがあったりとか、もう本当そうやりたかったんだろうね。けじめをつけられなかったんだろうね。僕たちを注ぎましたってジョングが言ってたし。そう、ジョングが言うっていうのがいいなと思ったな。なんか
なんだっけ、一番なんか、いや僕はまだ万端ですって言ってたからね、彼が映画で僕たちは遅すぎたっていう、なんかそこもちょっとうってなったよね。映画の時に言ってたよね、なんか着地とかまだ僕は考えられないみたいな、そうなんだよ、そうなんだよ。雰囲気があったから。あれが何年だったっけ？19年だったかと思うから。一番コロナのちょっと前だ。スピーク・ユア・セルフのフランスが終わった時のなんかみんなのホテルでね、喋ってた。ちょい前だね、本当最後の最後。その服が僕たちは遅すぎ、もう分かってたんだよね、じゃあね。分かってみんなメンバー見てたってことだろうから。なんかしかもこれあれでしょ、映画のなんかリファレンスが入ってるんだよね、ファイトクラブ。そう、なんかね、そう、全くファイトクラブと同じようなシーンの作り方されてるけど、なんかどういう意味なんだろう、意味があるのかな。私ちょっとファイトクラブね、履修しようと思ってしてないのが一つだから。なんかもうくっそかっこいい、ブラピがめちゃくちゃかっこいいんだよね。そうなんや。監督がすごいなんか巡り合うからちょっとびっくりするけど、でもそれがかっこいいんだよ。だから二重人格っていうアルバムのあれなんじゃない？キーワードがあるから、もしかしてストーリーラインがそうかもしれない。アルバムにそれ隠れてるのかもしれません。誰だっけ監督、ファイトクラブ。デビッド・フィッシャー。そう。エドワード・ノートンもなんかかっこいいんだよね。大好き。ジャレット・レトやん。いつまでも年を取らないで有名なジャレット・レトさん。知ってる？知らない。44歳と29歳。ホビタン。いや、ホビタンめっちゃ良かった。ホビタン良かったし、この間のパリのテテも本当かっこよかったし。かっこよかったね。かっこよかったよ。みんなどうよ。なんかちょっとさ、ね、一悶着あったっていうか。一悶着っていうか、一悶着、勝手に周りが一悶着を起こして。何なんだよ。何の文句があるんだ。話したいですね。話したいですね。あれはちょっとかかってこい、本当に。食べながら話した動画が全部。もうずっとでしょ。じゃないと困る。いや、どうなってもいいけど、みんなの困らないんだけど、好きなことして、急に変わる。だってさ、ホビ昨日ウェバスでさ、申し訳ない気もしますなんて書いちゃってて、何が申し訳ないんだろう。申し訳なくなんかないよね。申し訳なくなんてならないでくれって思っちゃう。本当だよ。何言ってるの？別にさ、何もそんなこと。7人でいるのも好きだけど、個人ももちろん好きなんだからさ、そうだよ。申し訳なくなんてならないで。早まらないでって感じ、本当ね。ナムさんも言ってたけど、そんな苦しくならないでくれ。応援してるのは別に7人だけを応援してるわけじゃないんだから。そう一人でも大好きだからさ。大好きです。って感じだよね。じゃあそんな感じで今日は帯の新曲ね、もうチャプター2の1番目を見られてよかったと思いますね。かっこよかったし、これからどんどん来ると思うと忙しくなるなという思いが、みんなもね、ファンダムも成長しつつそうです、ファンダム成長しよう。ファンダムもニューチャプターだよ。ニューチャプターに入らねばならないという思いを持って、はい。ではこれにてバイナラ。じゃあね。バイナラ昭和。バイナラ。